どうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。今回もデッキ紹介やっていきたいと思います。さあ今回はですね、もう KC カップも多分突入してるんじゃないかな。今まだ撮影日2月の7日なんですけども、公開する頃には KC カップがおそらく開幕してるんじゃないかなというところで、本日もガチ、私流、俺流ガチデッキをねご紹介していきたいなと、思っております。どこに需要があるのか分かんないけど意味やがらんデッキをねいつも、ご紹介させていただいてるんですが、たまにはねガチで使ってるデッキもねご紹介していこうかなと、思っておりまして、今日ヒーローです。ヒーロー結構ね難しいんですけどね、うまいこと使うと強いんですよね。で、どういう、まあ、ギミック、あ、先に謝っておきたいのは墓所っていう点ね、スキルがこれないとね、あのね勝てれんだよな。あの知らぬいとか、あと打天使に墓所封印ないと勝てないんで、まあ、あと超獣武者のなんかあのグローブとかも止められるし、カイトロイドとかも止められるから、あれねえと勝てれんだわ、あの墓所封印がねえと。ということで、まあ、これ必要枠だと思ってて、まあ、これは絶対に必要ですね。スキル、まあ、スキルが一番強いまである。ヒーローが強いっていうか、スキルが強いまである、これ。で、どういう、まあ、戦い方するかっていうと、前紹介した時とはちょっと変わってんのは、ここかな。暗記が、入ってるっていうところですかね。暗記が、やっぱり結局マスクをサーチできるっていうところと、あとダイレクトアタックとかできるし、まあ、ライフ削れるっていうね、ところで、非常に強力な、になっていて、で闇属性なんですよ。で、あのバイオン入れてて、バイオンでまあ融合サーチながら暗記になれるっていうところと、あとこれですね、ディバインガイ、これ結構ねやってって、まあ、決まることそんなたくさんはないんだけど、エアーマンでヒーロー持ってこれるんで、持ってこれるヒーローあんま強いのいないんですよ今リンクス。神の方といっぱいいるんですけどね、リンクスあんまいないんですけど、ディバインガイはね結構ね持ってきて融合に使って墓地送って、で次のターンドローするとか、あとあのデスティニードローのねコストになってくれたりとか、まあ、するんで、これ結構強くてですね、なんでディバインガイ、あとあの魔法割れるからね、あのネクロバレーとかも割れるし、あと、なんだろう、表側の魔法カードで今厄介なやつあるかな、まあ結構ねその魔法カード表側で永続的になんか発動してる魔法カードがあればね、そういうのが割れたりするんで、まあそういう効果も意外と強かったりとかします。で、エアーガンで持ってきたディバインガイを、要は捨てたいから、融合とかもそうだけど、このサンダーブレイクね、サンダーブレイクとか天罰とかでもいいような気がしますけど、これ。まあ、天罰とかサンダーブレイクとかそっち系のカードあると結構強いっていうのと、まああとは相手の、まあ、例えば召喚獣アレイスターとか、ああいう、まあ、めんどくせえモンスターの効果、あとモーレフとかね、ああいう、まあ、効果を止めるために、まあ、デモンズチェーンあった方がいいですね。ハイカギンですけど非常にブルジョアとなっておりますが、これねやっぱ強いっす、強い、なんだかやっぱ強い。コズミックサイクロンが後打ちされるっていうのはあるけど、十分強い、十分強いっす。であとはもうマスクですね、この、ソリッドエアーとか、バイオンをマスクしてこの辺のモンスターたちに変えていくという感じですね。やっぱりね、コズミックサイクロン1枚くらいないと、その、もう積むこと多いんだよな。例えばブラックマジシャンとか、まあ、本当は3枚とか積みたいんですけど、ちょっと枠がなくて、本当は3枚とか積みたいんですけど、これ入れすぎると、この前触れなくなるから、こっちどっちも触れるんじゃないですか、サンダーブレイクと、後ろも前も触れるんで、まあ、そういう意味で、本当はもうちょっと積みたいんですけど、まあ、ちょっと1枚ぐらいに抑えてますね。抑えてるっていうか、まあ、入れられないっていうか、うん、そんな感じです。で、こいつが強いっす。結局、赤い彗星最強っていう説あんだよね。はい。これで結構勝ってるみたいなところなんですけど、早速ね、墓所ヒーローやっていきましょう。デュエル、スタンバイ。さあ、お相手の方、イシュタールさん、よろしくお願いします。デュエル3倍。よく見る光景ですね。イシズ VS イシズっていう。どうやら理解したようだな。これがデュエルリンクスだ。もう、こいつしか見ないぜ。このババアしか見ないぜ。マジシャンズロット強い、やばい強い、まあどうし、いやーマジっすか、これトライアングル、ブラマジトライアングル揃えられちゃいます、これもしかして。まあどうし、はい、結構ね、どんぐらいだろうな、 60% ぐらいでしたっけ、ブラックマジシャン、この結構揃うんですよね、もう今や。で、ナビゲートを持ってきて、でナビゲートセットして、なんかセットして、であとは砂時計が光るかどうか、砂時計は光るかどうか、あ、光る、
めちゃくちゃ光る、めちゃくちゃ光る。やべえ、魂のソリッドエアしていこう。魂のソリッドエア、いけエアーマン。まあね、マスクがあるんで、まあ変身できるんで結構強いんですけど、これいけエアーマン。そして魔法トラップカードを1枚選んで破壊したいということでしょう。さあナビゲート打つか、ナビゲーター打つのか、まあ、とりあえずあの魔導陣とかいうカードをちょっと破壊しよう、できれば。さあどうする、ブラックマンシャンよ、ボジョブラックマンシャンよ。もう何にも関係ありませんからね。あ、効果通った、やった。魔導陣破壊していく。もう全く関係ないからな、このヒーローもブラックマンシャンも一切関係ない、このキャラクターには。でスキルで封印してで、ぶん殴っていこう。とりあえずぶん殴っていこう。ほらー、いやー、風男の攻撃、いやースラッシュで、なんか確率でひるましていく。で、ソリッドマンの攻撃、ソリッドパンチ。お、通ってんな、結構いけるぞ、これは。いけ、マスクチェンジ発動。フィールド上の持続性モンスター一体を墓地のフリー、マスクのヒーローダイアンを特殊召喚。いけ、ダイアン。お、マジシャンズナビゲート、なんかやるな。マジシャンズナビゲートでブラックマシャン出てくる。攻撃表示、あいつ強気だな。あいつ強気だな。あの、イリージョンも来る。やべえ。なかなかやるな。とりあえずイリュージョンからですかね。イリュージョンぶん殴って、あれ何あのセットカード。なんかずっと光ってるけど。とりあえず破壊していくか。エアーマン出そう。これは。で、エアーマン特殊化していく。で、ダメージだからもう発動できない。エアーマン効果。魔法トラップカードを一枚破壊していく。それは何ですか？バコーン。あ、小銭臭いからね。なるほど。オッケー、まあこのエアーマンたちはよく仕事した。あとはもうあの魔法トラップ除去要員だったから。ただ魔法トラップを除去しに来ただけっていう、この2人、このお二人。あー、セットある、なるほど。バトルオッケー。殴られていく、で殴られていく、でぶち殺されていく。それも別にいいか、それも別にぶち殺されていく。で、あのちょっとセット怖いんで、エンドフェイズサンダーブレイクしとこうか。サンダーブレイク発動。手札を1枚捨てて、てめえのフィールドの魔法トラップカードを1枚破壊していくぜ。狡猾、オッケー。ディバインガイ、なるほど。ディバインガイセットか、ディバインガイセットバトル、ぶん殴っていく。でダイアン効果、いやー強え、ダイアン強え、ガチで2を差し上げますね。なんかそういえばなんですけど、なんかダイアンの西澤さんいるじゃないですか。なんかユウスケっていうなんか意味わからん名前に改名したらしいですね。本名らしいですけど、ユウスケってなんだよって思いましたけどね。ユウスケって。さあどうするんでしょうか、ブラックマンシャー。この2800っていう打点を永遠に超えれないっていう話ありますね、これ。で、あ、ナビゲート、あ、これ勝ったな、これ。こりゃ勝ったな、完全に勝った。よっ、何がブラックマジシャンだ。遊戯王イシズリンクスデュエルスタンバイ。さあお相手の方、光と闇の仮面さん、よろしくお願いします。デュエルスタンバイ、なんか久しぶりに見ましたね。彼あんまり最近いないですからね、光と闇の仮面さん。なんかもうあの光と闇の交換とかいう最強スキルが修正されまして、誰も使ってねえって今。あとあのあれね、下準備も修正されましたね。なんかさ、運営さん、俺思うんだけどさ、アホすぎない？なんか DSOT ジョーンチとかのスキル見ましたよ、皆さん。ゴミみたいなスキルばっかのくせしやがって、こういうさ、なんか意味わからん、なんかサブキャラみたいなところにさ、なんかすげえ強いスキル持ってくるんですよね。なんかマジで何考えてんのって思ってんすよ、俺。これはガチでシンプルに悪口を言ってます、今。シンプルに悪口を言ってます、今。シンプルに悪口を言ってます。これ、墓守か。墓守セットモンスター殴る。の良くないんですよね。ハッカモリはセットモンスターなくてもろくなことないから、これはエンドでいいんじゃねえかな。スキル発動しとく必要性も多分ねえな。ハッカモリのセットモンスター殴ってもね、いいことないんだよね、ほとんど。ほぼいいことない。なんか守備高いし、そしてなんか偵察者なんかじゃないこれ。やっぱな、偵察者はもうデモンズチェーンで黙らせるわ。黙れお前は、黙ってろお前は。黙ってろ。よし、
たすらにデモンズチェーン強えわ。デモンズチェーン最強。まだね、持ってない方はぜひね、セレクションボックスをしっかりと抜いていただいて、デモンズチェーン3枚持ってるってなかなかやばいですからね、今。はい。エアーマンか。エアーは召喚するか。エアー召喚して、で、まあ、とりあえずヒーローだけサーチしてくるか。ヒーローサーチ。まあ、バイオンかなんかでいいんじゃないこれ。バイオンでいいか。バイオン持ってきて、セットモンスターは殴ってもろくなことがないので、そうですね、まあ、とりあえず制殺者だけ殴るでいいんじゃねえかな。マスク引きてー、マスク引きてー、マジでマスクガチで引きたい。とりあえずこちら殴るわ。神綱嵐。いや殴らないでしょこれ。これ殴らなくねこれ。これ殴んねえよなこれ。これちょっと投票フォーム設けて、あれだわ、なんかあれしたいわ、意見を集約したいわ。新職か、特殊召喚したら墓地のやつを、これ裏守備もいけんだっけ。裏守備もいける、これ裏守備も、裏守備でもいける、裏守備でもいけんだったらこれデモンズチェーンだな。デモンズチェーンして、まあこいつを止めていこう。多分このターンで死なないさすがに。ひたすらに無効にしていこう。墓守はね、モンスター効果、はい、切断ですか。モンスター効果通って、通すと、いや、ろくなことないんでね。融合していく、手札融合されんだったらまだいいか。手札融合はまだいいわ。オッケー。で、異能者オッケー。で、異能者の効果もオッケー。オッケー。やべえ、日本全土、測量パンチが飛んでくる。まずい。日本全土、測量パンチ飛んでくるわ、これ、やばい。まずい。こいつの効果はね、毎ターンアドバンテージ稼いでくるんでね、なんかほんと即座に処理したいんですけど、なんだかんだネクロバレーの、なんか祭典じゃねえや、王家の眠る谷ネクロバレーがあるとね、ほんと簡単に3000打点超えてきますからね、あの人。ブルーアイズも真っ青みたいな打点になって、なんか、本当に、あれですよね、サニワとか、絡めると、なんか3500とか、簡単になんか、3800とか、なんか、かましてくるんで。これちょっと融合きた。融合きたか。融合きたか。バイオン召喚だな。で、バイオン召喚、バイオン効果。ディバインガイ落とし、で、融合をしていこう。バイオン、バイオン、ディバインで。バイオンディバインで、アドレーションしていこう。ビヨンヒーロー、アドレーション。お、なんだ顔ハンターか、顔ハンか、顔ハン、オッケー。顔ハンか。で、手札吸ってて特殊召喚していく。で、そんなの関係ない。アドレーション効果。異能者の打点をエアーマン分下げて、で、スキル発動して、はい、封印していきまーす。はい、バトルでーす。かわいそうにな。こい、墓所封印とかも完全墓守りの、墓守りの、墓守り専用スキルみたいなもんなのに。ドヤ顔で使ってる。何このババア、何このゲーム、神ゲーだ。椅子しか見ない神ゲーだわ。セットモンスター、何だったらやばい、何だったらやべえんだあれ、何もやばくねえか。通動しまーす。ディバインガイ効果はっだー、マスク、いやマスク来いや、そろそろ。どんだけ来ないんだマスク。うわーうわー、バウンスね、1枚バウンス。一回もマスク打ってないの久しぶりだな。おらー、マスク打たせろ。対戦ありがとうございました。さあお相手の方、ヘルカイザー亮選手、よろしくお願いします。デュエルスタンバイ。デュエル、俺は勝利す。ソリッドエアーですかね、これは。一回ソリッドエアーですかね、これね。ちなみにね、ソリッドエアーからエアーにマスクすると、なんかバック2枚破壊できるらしいですよ。どうやら。だからそれは、初めて知りました、私。それで教えてもらって。なんかソリッドエアーで、なんかエアーにマスクすると、なんか、2枚破壊できるらしいですよ、あれ。知りませんでした、私は。その事実を。ちょっと強いですよね、普通に。で、バトルしていきましょうか。これはなんだ？根性だから、まあ、このターンでキル取れないと思うんだけど、魔導雑貨商人。
あー、そういうデッキ、そういうデッキね。オッケーオッケーオッケー。ちょっと待ってちょっと待って、あ、ほんと落としすぎじゃない、カード。やばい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 、落としすぎじゃないそれは。おい、もうやめてよ、止まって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 、何これ、どういうこと、止まってよ、やばいってこれは。え、どういうこと、やばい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 、オーバーロードフュージョン、え、普通にやばくないそれは。ちょっと待って、え、普通にやばい、ちょっと待って、これ殴るか、普通にちょっと殴っていく、殴っていく、え、オーバーロードフュージョン、え、これやばいんじゃないのこれ、え、ちょっと待って、なんか墓地めっちゃ落ちたよ。でも攻撃表示かこれ、か関係ねえか、あんまりもう何したって関係ねえわ。え、これやばいんじゃないの、だから24枚落ちてる墓地に、どういうこと、ちょっと待って、どういうこと。ちょっと待って、どういうこと、え、サイバードラゴンドライオーバーロードフュージョン、え、やばいんじゃないのこれ、これ絶対やばいじゃん、やばいじゃん。え、これさ、今これ選んでる時間でしょこれ今、つって、これめっちゃ多分向こう選んでるでしょこれ、墓地のカード、やばいってそれは。長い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 、何体除外してんだよ、何体除外してんだよ。え、いくつなんだこれ、